いざ入慶。おー、来てる来てる。あー、惜しい。一回この粗いとこ流してみて、来てないんだ。へえ、わかんねえ。あ、やばいかもこれ。爆笑するつもりで来てたんだよな、今日。全然予想と違う。来てたけどちっちゃかったな。ちっちゃいヤマメみたいな当たりだった。来るならこの岩浦へ。来たかな。あー、ちっちゃ。ヤマメ、めっちゃちっちゃいヤマメだった。マジ引きでわかるこの小ささ。はい、落ちない君。リリースサイズです、これは。こいつ、同じやつか、もしかして。いや、違うな。ちょっと待って。あ、飲んだ。うわ、マジか。悪い。やっちまった。合わせ下手だった。血出しちゃったよ。リリースサイズだけど、こいつは持ち帰るわ。申し訳ねえ。来てるけど、ちっちゃ。いや、また飲んだわ。ちっちゃ。オッケーオッケーオッケー。よしよしよし、助かった。石がないのか。砂しかね。ああ、ちっちゃいね。でもそうやな。石がないと釣れないんだ。把握したわ。おー、いいサイズ。いいサイズか。まあでも、スレじゃね。スレっぽいな。あ、スレじゃな、大丈夫だ。よいしょ。よしよしよし。やっと持ち帰りサイズが釣れた。マジでちっちゃい。手のひらもない。よし。ああ、餌落ちちゃった。気は悪くなかったけど、別にでかくはない気がする。おーおー、いいじゃん。持ち帰れる。オッケー。上の方は岩のばっかりだったけど、この辺で来ないか。あ、来ないんだ。あの岩周りいそうだけど。ちっちゃかった今。13センチはあるかもしれんけど、いや、ないな。おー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 、気はいい。おお、まあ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 。おーし、まあいいだろう。持ち帰りします。
よし、ノルマクリア。しかも今日イワナ釣れなかったな。今度来てみるか。